希望の党の奥野総一郎でございます。45分いただいておりますのでよろしくお願いをいたします。最初に、地方創生資料1をご覧ください。これは政府の作った資料でありますが、東京圏への転入超過ということで、グラフが描かれております。東京圏の超過数はですね、今年2017年、先日数字が出まして、前年比で1911人増、およそ12万人弱の数字となって、22年連続で東京圏への転入超過が、となっています。で、ちなみに三大都市圏、名古屋、大阪はいずれもですね、5年連続の転出超過ということでありまして、東京一極集中がより鮮明になったということであります。で、地方創生が法案が出て言葉として始まったのは、2013年14年の頃でありますが、2013年当時は、転出がおよそ1万人、このグラフで見るとだいたい1万人、そして、転入が11、2万人で、座敷10万人弱の入庁でありました。で、これをですね、総合戦略、地方創生法に基づく総合戦略で、2020年にはゼロにしようと、こういう目標が立てられたわけであります。ところが、これを見ても分かりやすいように、最新の数字、2017年では、この2013年に比べて転出は少し減っていますが、転出が少し減りですね、そして転入がおよそ13万人ということでさらに増えています。差し引き12万人超ということで、入庁が減るどころかですね、2万人も増えていると。グラフを見ると分かりますが、2013年から、一貫して増えています。2016年少し減ってますけれども、また2017年において増えていると、こういう数字であります。地方創生担当大臣に伺いたいんですが、この政府の目標ですね、大事な目標だと思いますが、2020年に転出と転入を均衡させて、東京一極集中を止めると、これは目標達成できるんでしょうか。梶山地方創生担当大臣。東京圏への人口移動は2012年以降、委員ご指摘のとおり、4年連続で転入超過が増加をし、2016年には若干減少したところですが、しかし17年には再び若干の増加に転じて11万9779人の転入超過となっております。総合戦略の中で今年度中間年ということで総点検を行いました。この点は達成できていない大きな項目ということですけれども、KPI の数値、2020年に転出入を均衡させるという大きな目標がございますけれども、この目標は変えずに、しっかりと一層の取り組みを強化をしていくということで、外部の委員会も含めてそういう目標を持って今取り組ませていただいております。奥野君。目標を変えないということなんですが、少しずつ減っていてですね、で、その減り方を頑張って、ゼロにしていくと、増やしていくと言うなら分かるんですが、減るどころかですね、転入はどんどん増えているわけですよね。入庁はどんどん増えているわけですよ。で、これ一体どういう分析をして、具体的にじゃあ目標を変えないというならですね、2020年って今日あと3年ですよね。3年の間にどうやって均衡させるのか、具体的に今までの政策ではワークしていないわけですから、新しい政策を何か考えておられるんでしょうか。梶山地方創生担当大臣。委員の配布資料にもありますように、転入超過数の大半を、男女ともに15歳から19歳、そして20歳から24歳が占めていることを考えますと、若い世代の大学等への進学や、就職が東京圏への移動の一つの大きな、きっかけになっていると分析をしております。今後は昨年末に閣議決定しました、町人仕事創生総合戦略、2017年の改定版に基づいて、東京一極集中の是正に向けて、地方への新しい人の流れを作るための施策の閣
充に取り組んでまいりたいと思います。これ息の長い取り組みなんですね。2060年に1億人を切らないようにしていく、さらにまた世代のバランスを取れるように、出生率を上げていく、そして子育て世代を増やしていく、そういった中での一つの取り組みと、思っておりますけれども、具体的には交付金の創設により日本全国や世界中から学生が集まるようなきらりと光る地方大学づくりを進めるなど、若者の就学就業の促進、東京に出なくてもその地域にの大学に行きたくなるような、またこの地域で就職したくなるような地域づくりのためのまず第一歩ということで、こういう制度を作るとともに、企業の地方拠点強化、税制の拡充等による地方における仕事づくり、その都市圏がありますけれども東京だけ入庁なんですね。ですから大阪、近畿圏や中京圏、ここもやはり、その拠点強化税制の対象にするということも含めて、こういう制度も取らせていただきました。また地方への大きな人の流れを作る、基本的なところでですね、若者を中心とした UIJ ターンの対策の強化、地方生活の発信、魅力の発信の強化、また、子どもさんの時代からその農産漁村に親しめるような、体験の充実、これは息の長い取り組みですけど、そういうことも含めて、しっかり地方が元気にならなければ日本が元気にならないという、考えのもとに、各地方が自らの魅力や、価値を発信をし、さまざまな世代の人々が、生き生きと暮らせるような地方の姿を実現していくために、引き続き、地方創生の3本の矢、地方創生版の3本の矢、情報、そして財政、人材の側面から推していきたいと思っております。奥野君。随分ご説明いただきましたけれども、総理にまず伺いたいんですが、今のところうまくいってないということはお認めになられますかというのが一つ、それからその上で今拠点強化税制の話もありましたけれども、これも数年前に入ってますね、既存の枠組みです。それから交付金も、1000億の地方創生交付金というのがあって、さらに今回、きらりと光る地方大学づくり交付金と、総理自身も施政方針演説を言っておられますけれども、これこの新しい制度ということで、新しい交付金を入れられて、これでですね、本当に目標達成、2020にできるとお考えでしょうか。安倍内閣総理大臣。今まで、地方からですね、特にまず大学、東京の大学に入ってきて、そのまま就職をするという大きな流れをですね、変えていかなければならないわけでございまして、そこで我々もさまざまな地方創生のための政策を進めているわけでありますが、我々としても大きくですね、この人の流れを変えたいと、こう思っております。ただいま梶山大臣のもと政策を進めているところでございますが、まずは、地方におけるですね、有効求人倍率大変上がってまいりましたし、地方における時給もですね、上がり始めておりますので、今まで高校や大学を卒業して本当は地元で仕事したいけどなかなか場所がないんだよねとこうかつて言われていた状況は改善しつつありますので、ここでですね、さらに、今までの施策をこれしっかりと進めていきたい。もちろんなかなか大変な目標であるという認識はございますが、なんとかですね、この目標に向けて努力を重ねていきたいと思っております。奥野君。私は地方創生の目的自体、一極集中で制するというこれは大賛成なんですよ。だからできるだけきちんと達成してほしいんですが、今総理もお認めになったようになかなか難しい状況であると。で、確かに地方の有効求人倍率上がってますが、これ見ても分かるように若者は地方に就職しないで東京に出てくるわけですね。それはおそらくフルタイムの職がなかったり、それから賃金がの問題があったり、さまざまな理由で東京に出てくると思うんですね。ですから今までのやり方をもう一度見直さなきゃいけない。今までの地方創生のやり方は私は見直さなきゃいけないと思うんです。で、このきらりと光る大学交付金といいます。結局やっぱり交付金なんですよね。今までの延長線上に私はあるように思います。やっぱりね、地方のことは地方に任せていくと、文献を進めて地方に考えさせていくと、これは私は大事じゃないかと思うんですよ。町人仕事創生法、地方創生法でしたっけ、これやっぱり基本計画、総合戦略を国が立てて、目標が国を定めて、それに地方を従わせると、そこにお金をつけてやらせると、こういうやり方のやはり限界がもう来てるんじゃないですか。なるべく地方に考えさせる、文献をしてさせて地方に自分で考えさせて、国は財源をきちんと保障していくと、
例えば、民主党の時に、一括交付金というのをやりましたよ。紐付きじゃなくて一括交付金を創設する、これをまた復活させるとかですね、あるいは地方交付税、これからますます財政が厳しくなって、減らされるのかもしれませんが、これをきちんと保障していく、任せて、そして財源を保障する、地方分権の考え方が大事だと思うんですが、総理いかがでしょうか。安倍内閣総理大臣。考え方としてですね、地方分権の考え方が大切だと、私もその通りだと思います。安倍内閣の地方創生はですね、国が地方を誘導するのではなくてですね、地方の意欲と創意工夫をこれ応援するもので、あります。いわば地方の自主性、自立性を高め、自らの発想と創意工夫により個性と魅力あふれる地方を作っていくことが重要と考えているわけでございます。例えば地方分権改革についてはですね、長年地方からの要望が非常に強かった農地転用許可権限の移譲や地方版ハローワークの創設を実践するなど、地方分権改革を力強く着実に進めているところでありました。委員が言われたようにですね、国がメニューを決めてですね、あるいはロードマップみたいなのを決めて地方に押し付けるのではなくて、まさに地方の創意工夫を 国がですね、さまざまな手段を持って応援をしていく、人材が必要であれば人材を派遣をしていく、あるいは、財政的な支援も含めてですね、しっかりと支援していって、これが我々の基本的な考え方であります。一括交付金につきましては、交付対象が従来の省庁ごとの事業に限定されていたこと、事業を所管する省庁ごとに交付を申請しなければならず、手続きが煩雑であったことなどの問題点が指摘されていたことから、平成25年度に廃止をされています。こうした廃止の経緯も踏まえ、今回の交付金は、各省縦割りではなくて、地方公共団体が自主性、自立性を発揮できるような、自由度の高い仕組みとしたところでございます。奥野君。またね、その総理、地方創生交付金で何が起きているかというと、私の地元でもそうなんですが、Wi-Fi 付きの民泊施設を作ったりとかですね、地方の物産のアンテナショップを作ったりと、大体どこも似たり寄ったりのことになりがちなんですよね。やっぱりそこは総合戦略、あるいは目標があって、政府の望む方向にといって、どうしても行きがちなんですよ。思い切ってそういったやり方をやめてですね、地方分権を導入していくと。私の持論はですね、やっぱ憲法にきちんとそういうことも書き込んでいくと。道州制を入れ、そして、国の機関もですね、民主党の時にやろうとしましたけれども、地方に、道州に移していく。そして、財源はなるべく地方税、足りないところは一般財源で交付税で渡していくと、そして自主性に任せて地方の繁栄を地方に考えてもらうと、こういう憲法改正、実はですね、私は党の憲法調査会の事務局長をやってまして、今日この後調査会を開いて、地方創生についてですね、憲法第8章について、条文改正案の条文もここに、ありますけれども、改正案の条文をですね、党の方でおさらいしていこうと、こう考えているわけです。総理として、今先ほど4つの論点と、党の方で4つの論点とおっしゃいましたけれども、この地方自治のところはですね、第8章のところは、地方自治の本旨に基づいて法律で定めるとしか書いてないわけですよね。そこをもっときちんと文献を書き込んでいく、あるいは我が党の案のように、地方の財政自主権、それから補完性の原理、文献について書き込んでいくというような憲法改正について総理議論はしたいと思うんですが、いかがでしょうか。安倍内閣総理大臣。昨年のですね、総選挙に際して我々4項目を改正させていただいたところでございますが、他方ですね、24年の我が党の法案については、地方分権についても、現行憲法に確かにおっしゃる通りに非常に書きぶりは少ないわけでございまして、それについて我が党の法をしっかりと書き込んでいるわけでございまして、ぜひですね、まさに多くの議員のですね、ご見識を示していただいて、この大いに議論をしていただきたいと、このように思っております。奥野君。先ほど今井が言いましたけれども、ためにありき、改正するためじゃなくて、やっぱり立法事実があるところをですね、きちんと必要のあるところをやっぱり議論を私はすべきだと思います。地方、それから憲法の議論、ひとまずここまでにしますが、次にちょっと順序は変わるかと思いますが、放送の話ですね、したいと思います。総理は未来投資会議に先日お出になってですね、その模様もネットにアップされていますが、そこで、放送事業の大胆な見直しが必要と、
こう述べられております。またいわゆる新経連、新経済連盟に出席されてですね、新年早々、放送法の規制、ネットテレビについてですね、放送法の規制がかかんないと、見ている人には地上波と全く同じだと、日本の放送体系が追いついていない、大きな改革をしなければならない、これ新聞から取った情報ですけれども、こう発言されているように承知しています。まあ、これで全く私も同感でありまして、まあ、ネットテレビとじゃあ地上波とどう違うのかと、テレビにつないで見てしまえばですね、視聴者の方としては、まあ、分からないわけですよ。まあ、それほど融合が進んでいるわけですし、例えばフランスなどでは、まあ地上波それからネット両方放送しててですね、視聴者はそこあまり意識しないで見ているという、まあそういうだんだんそういう時代になってきてて、まあ、この発言についてはよく分かるんですが、じゃあ具体的にですね、放送事業のこの大胆な見直しが必要というのはどういうふうに考えておられるのか伺いたいです。安倍内閣総理大臣。今ご紹介をいただきましたが、私は以前アベマテレビに出演いただきましたが、こうしたネットテレビはですね、視聴者の目線に立てば、今委員がご指摘になったように地上波と全く変わらないわけであります。このように技術革新によって通信と放送の垣根がなくなる中、国民共有財産である電波をですね、有効活用するため、放送事業のあり方の大胆な見直しが必要だと考えています。放送については昨年の規制改革推進会議の答申や新しい経済政策パッケージにおいて、放送事業の未来像を見据えて放送用に割り当てられている周波数の有効活用などにつき検討を行うこととしておりまして、具体的には今後技術革新の波に乗り遅れないよう、規制改革推進会議および総務省において速やかに検討を進め、今年の夏までに結論を出すこととしております。ただなんか一部になんか私の発言誤解されているところがあるんですが、インターネットについてですね、新たな規制を導入することはこれ全く考えていないということは、この場を使わさせていただきました、はっきりと申し上げておきたいと思います。奥野君。でそのアベマ TV なんですけど、まあ、私もちょっと見てみたんですが、10月8日放送となってまして、10月8日というのは、我々が戦った選挙が10月10日が公示日でありまして、その2日前に総理が、2時間40分、3時間番組ということになってますが、3時間ずっと出てですね、トーク番組で、お話をされているわけですね。で、いろんな我が党の話とかも含めてざっくばらんにお話をいただいてて、私も見てて、面白かったんですが、ただ問題があってですね、それ選挙の前であると。でしかも総理が単独出てずっと3時間も喋っていると。これは確かにネットの特性で、地上波だとそういう時間はなかなか取れないしできないんですが、しかし地上波には、規制がかかっていまして、今日お配りしている資料の中にあるかと思いますが、まず、放送法の資料3ですか、4条というのがありまして、その中で、政治的公平であることとかですね、4条1項2項から意見が対立している問題についてはできるだけ多くの角度から論点を明らかにするということがあって、地上波では政治的公平性が問われるわけですよね。でじゃあその政治的公平性の中身は何ですかというと、資料4です。これ2年前に私がこの予算委員会で出たときにちょっと探し出してまた持ってきたんですが、2年前のときにですね、政府の統一見解というのを出されています。それをちょっとこうばらして、書いてあるんですが、一番左の端はですね、これ元からある安倍政権以前の政府の統一見解でありまして、政治的な公平性というのは一つのテレビ局の番組全体で見るんですと、こういうことになってまして、だから一つの番組の中に総理がずっと出ていても、全体として見れば、他の番組で他の党を扱っていれば公平性が保てると、こういう解釈だったんですね。あまり厳しく公平性を問わない、政治公平性は問わないという話だったんですが、それが安倍内閣になってですね、これ真ん中のところ下に米印がついています。最初参議院の総務委員会の高市大臣答弁、これがその2年前の2月12日の政府統一見解に取り込まれているわけですが、一つの番組と、今まではテレビ局全体24時間あるいはその一定のスパンの中で政治的にバランスが取れていればいいという話だったんですが、
安倍内閣になってですね、一つの番組の場合でもっとこういうのがついたわけですね。で、例えば選挙期間中またはそれに近接する期間において、ことさらに特定の候補者や候補予定者のみ相当の時間にわたり取り上げる特別番組を放送した場合とか、まあ、いろいろこう書いてあるわけです。ちょっとこれ、通告してないんですが、この前、総務大臣にはですね、総務委員会の方で、野田大臣には確認をしたんですが、この統一見解では、まあ、今も生きているわけですね。野田総務大臣。今ご指摘がありました、政府統一見解、これについては放送法第4条が規定する政治的公平に関して従来の解釈を変更するものではなくて、補充的に説明しより明確にしたものであり、見直す考えはあります。奥野君。で、まあ、その何が言いたいかというと、これは総理が出演されたのはネットテレビだから、これは対象にならないんですが、仮に地上波だとした場合に、まあ、選挙の前ということで10月、選挙期間中またはそれに近接する期間、10月8日とまさに近接する期間であって、まあ、候補者というか、まあ、総理自身も候補者でしょうが、まあ、党首でもあられるわけですから、だけがもう一方だけが3時間ってなかなか地上波では取れないですね。相当長時間にあたって出演して、まあ、持論を述べられていると。これが地上波だったらこの1に該当するのではないかとかですね、あるいはこれ2番丸2ですけども、国論を二分するような政治課題について放送事業者は一方の政治的見解を取り上げずに、ことさらに他の政治的見解のみを取り上げてそれを支持する内容を相当の時間にわたり繰り返し出していると、まあ、一致する部分もあるかもしれませんが、まあ、総理の見解をずっと述べられて、これしかも繰り返しというかずっと今も見られるわけですから、選挙期間中もずっとアップされていたはずなので、まあ、繰り返して見られたと。パッと見るとですね、地上波だったらアウトだというふうに考えられますが、答えにくいかもしれませんが、野田大臣いかがでしょうか。野田総務大臣。まあ、今奥野委員がおっしゃっているアベマ TV というのはネット放送ということで、まあ、そもそも放送法の規制の外にありますから、まあ、今のようなご指摘には当たらないと思っていますし、まあ、放送そのものもですね、番組準則違反を理由としてそもそも選挙区の運用停止命令を行った例というのはなくて、放送というのはもうご承知の通りで、放送事業者の自主自立を基本とする枠組みということであり、まあ、その先ほど申し上げたように解釈も変わりませんし、そういうことであるということを、まあ、ご存知で、おられるけれども、あえて申し上げたいと思います。奥野君。まあ、なかなか答えられないと思いますが、まあ、地上波だとなかなかこういうことはおそらくできないですね。で、総理のおっしゃったのはそういうことかなと。その放送と通信の融合といったときに、じゃあどっちに揃えるんですかという話になってくるんですね。今の放送法のような規制をネットにも持ち込むのか、先ほど、規制は持ち込まないとおっしゃっておりましたから、となると逆に放送の方のこういったこれ、総理自身がこういった、統一見解作戦に関わられておられるわけですけれども、まあ、こうした放送の規制を垣根を低くするのかですね、揃える、どちらかだと思うんですが、総理はどうお考えですか。安倍内閣総理大臣。まさにその問題点で、ありまして、いわば通信であればですね、まあ、ネットであれば全く問題がないわけでありますが、まあ、放送法の枠外でありますから、しかし放送法上であればそれはさまざまな規制がかかっていくというのが今の法体系でありますが、最初に申し上げましたように見ている人にとってはもう差がない時代になっていった中において、これはこのままでいいのだろうかということを申し上げたわけでありますが、ネットというのはまさに自由な世界でありますから、その自由な世界にですね、規制を持ち込むという考え方は私全くないわけでありまして、であるならばでは放送法をどうするかという、まあ、問題意識は持っておりますが、さらにその先についてはまだ考えているわけではございません。奥野君。今のトーンだとですね、融合となると、おそらく、まあ、番組コンテンツ規制、見ている側からすると番組ですよね。ネットであろうと電波であろうと番組ですから、まあ、それぞれ、電波特有の規制があったり、通信有線特有の規制があったりするんでしょうが、まあ、番組規制にだんだん行くんだと思うんですよ。規制というか、どういう規律をかけるかということについて。で、今の確認ですが、総理としては、これ、こういった政治公平性のような規制は番組についてはいらないと、ネットであろうと電波であろうといらないと、
そういうお考えなんですか。安倍内閣総理大臣、まあ、いろんな考え方の方がおられるのは事実でありまして、今やですね、ではこのなぜ放送法があるかといえば、まあ、かつてはですね、いわば電波事業においては特別に割り当てられた放送局があって、まあ、特別に割り当てられた放送局、まあ、公共の電波を使うから特別な、まあ、この放送法によってさまざまな規制がかけられていたわけでございますが、今まさにそれがですね、ネット等においてですね、ネット放送において実用放送事業に近いこともですね、行うことができるようになった中においてですね、果たして、そうどうなんだろうという意見ももうすでに、だいぶあるんだろうとこう思います。まあ、ですから私はこの現状どういう課題があるかと、どういうことを考えている人たちがいるかということはご紹介させていただいたところでございますが、それ以上のことについてはですね、今政府としてはまさに先ほど申し上げた形でですね、さまざまな検討をしていくということについて申し上げたところでございます。私の考え方をまだ、を解禁するというよりもそこでしっかりと検討していただきたいと思っているところでございます。奥野君。まあ、いろんな意見があると思うんですね。その、放送法4条というのは、まあ、そもそも倫理規範であって、強制規範じゃないとこういう話だったんですが、まあ、今はこれで停波もできると、強い権限を付与されているわけですよ。で、こうしたものをじゃあ、残しておくのかと、特に政治的公平性のような曖昧なところに残しておくのかという議論もあると思うんですが、私は少なくとも最低限の基準はですね、あった方がいいというふうに思います。で、総理はそこはもう一度聞きますが、規制はあった方がいいかなかった方がいいか。安倍内閣総理大臣。まあ、これはさまざまな考え方があります。今、私の考え方はどうだということを述べることはできないのでありますが、例えば、まあ、米国においてはですね、いわば公平性の、まあ、フェアネスドクトリンをこれやめましたよね。もうそれぞれ、自由に主張してくださいということになったんだろう。ただその中で選択肢がたくさんあればですね、その中から、視聴者が選択をすればいいんだろうということだったんだろうとこう思うわけで、まあ、ございますし、果たして本当に、その中立性を保つことができるのかという人もいますね。それはいろんな意見があります。まあ、そうは言っても今先生が言われたように、しっかりとある程度のですね、制限は、加えるべきだという人がいるわけであります。まあ、そういったことを含めましてですね、議論をしてもらいたいとこう思っているところでございまして、私の考え方、ネットにおいてはですね、まさに自由な世界であることがこのネットの特性でありますから、そこにさらに規制をかけるという考え方は、これから規制をかけるという考え方はこれは全くないということは、繰り返し申し上げておきたいと思います。奥野総一郎君。まあ、繰り返しになりますけど、そうなるとですね、もう一回くどいようですが、見てる側としては一緒だと最初におっしゃったわけですよね。その一緒だと、じゃあネットと電波を違える理由ってのは何なんですか。規制を今の話です、ね、総理はネットについては規制はしない方がいいとおっしゃっていると。でも見てる側からするとネットか電波か分からない状況になってきているわけですよ。そうするときに、そのいわゆるテレビ局のテレビと、ネットテレビと規制を違える理由とは何なんですか。安倍内閣総理大臣。まあ、多くの議員は専門家でおられますが、私は、まあ、この分野専門ではございませんし、果たして、どういう違いがあるかということをつまびらかに十分に把握しているわけではございませんので、まあ、ですから、だからこそですね、これは先ほど申し上げたこの我々の方を対して、この議論をですね、政府内においてですね、作りましたこの会議においてですね、未来投資会議においてですね、しっかりと議論をしてもらいたいとこう思っております。奥野君。あ、すいません、ちょっと、規制改革推進会議でしっかりと議論してもらいたいとこう思っております。奥野君。まあ、そうすると、まあ、検討結果によっては、例えばさっき言ったフェアネスドクトリンですよね、政治的公平性、これは1980年代にはアメリカにあった規定でも削除されてしまっていますが、そういう方向の検討結果によっては、方向性もあり得るという理解されているということですか。安倍内閣総理大臣。今私がですね、油断を与えることを言うのは差し控えさせていただきたいと思いますが、いずれにせよですね、専門的な見地から、規制改革推進会議についておいてですね、しっかりと議論してもらいたいとこう思っております。奥野君。
それからもう一つ、オークションの話をしたいと思うんですが、まあ、新規参入、放送に新規参入が必要だという観点からオークションを認めるべきだとこういう議論があります。諏訪官房長官は会見で割と前向きにお答えしているようですが、オークションについて新規参入、放送業界に新規参入が必要か、そしてそういった観点からオークションが必要かということについていかがでしょうか。菅内閣官房長官。私自身がことさら積極的に申し上げたのではありません。記者会見の際に、そういう質問があったものですから考え方を申し上げたということであります。で、昨年公表された規制改革推進会議、その第二次答申において電波オークションについてはですね、メリットデメリット、また導入した各国におけるさまざまな課題も踏まえ引き続き検討を継続する、このように、規制改革会議で報告を受けています。で、政府としてはですね、電波というのは国民の共有の財産です。この電波をですね、有効利用される、このことが極めて大事だというふうに思っています。僕の委員ももともとこの分野の専門家であります。例えば携帯電話、海外と比較して日本の使用率ってものすごく高いじゃないですか。もう完全にこれライフラインですから、ここは大胆に引き下げを行うことができるような、有効活用ができるような体制にここはすべきだというふうに思っています。今格安携帯が普及して2割ぐらい安くなったんですかね。しかしまだまだそれでも海外と比較をして高いということも、これは事実じゃないでしょうか。まあ、そういう中で電波の効率的な利用、こうしたこともですね、もう一度見直しをする時期じゃないかなというふうに思っております。いずれにしろこの規制改革会議、そうした審議を見ながら政府としてはしっかり対応していきたいというふうに思います。奥野君。もともとオークションというのは民主党政権時代にですね、電波オークション法案というのを作って、まあ、早になってしまったんですね。で、その後我々も国会に議員立法で出して何回かチャレンジしたんですが、なかなか政府与党が反対してですね、デメリットの方が多いと、メリットデメリットある検討した結果デメリットの方が多いということで、まあ、取り上げていただかなかったということがありますが、まあ、ここへ来て、政府の側でも検討を始めたということなんですが、まあ、政府としてこれなぜ積極的に変わったのか、今もこれ検討するとすら前は言ってなかったんですが、まあ、検討を始めたということでありますけれども、なぜ、これ、変わったんでしょうか。野田総務大臣。お答えします。今お話ありましたように、規制改革推進会議の第二次答申において、まあ、電波オークションについてメリットデメリット、導入した各国におけるさまざまな課題も踏まえ引き続き、検討を継続するということとされました。まあ、具体的には電波オークションについて電波の割り当て手続きの透明性とか迅速性の確保などにつながる一方、これメリットですが、デメリットとしては設備投資の遅延、ユーザーの利用料金の上昇の恐れがあるなど、まあ、いろいろ指摘をされたところです。で、総務省としては海外の電波オークションの最新動向なども踏まえて、どのように、国民一人一人が電波による良質で価格の安いサービスが享受できるのかなということを、まあ、継続的に、まあ、検討していきたいと思っています。ちなみに昨年新しい経済政策パッケージにおいては、電波の経済的価値も踏まえた総合的な評価による割り当て方式の導入も決定したところです。いずれにしましても、まあ、官房長官と重なりますけれども、電波というのは国民共有の財産です。で、この技術革新等も踏まえながら、さらなる有効利用に向けて、まあ、普段の改革は進めていかなくちゃならない。で、そうした観点からも、そのオークションのオークション制度も排除せずに、電波割当制度のさらなる改革について引き続き、まあ、しっかり検討していきたいということになりました。奥野君。今排除せずにという話がありましたけど、まあ、弊害もいろいろ言われているわけですね。例えば放送に対するオークションというのはこうイギリスでかつて行われていたけれども、まあ、なかなかコストはかかって、まあ、商業主義に走りがちで、番組の質が低下したということで、まあ、やめになっているわけですよ。で、
まあ、こと放送については我々の民主党政権の時も入れてなかったんですが、まあ、あの放送も含めたこれ議論をされるんでしょうか。なるべく私は慎重に議論していただきたいんですが。野田総務大臣。今ご指摘の話をさせていただきますと、まあ、諸外国の事例について網羅的に調査しているわけではないんですが、欧米等の先進国のうち放送用帯域についてオークションを行った国として、アメリカやイギリスの例があると承知しています。で今ご指摘の、イギリスにおいては民放アナログテレビ放送局の事業免許について1991年と1995年の2回オークションを実施して以降実施していないと聞いています。事例として2014年に、イギリス政府がオークションを実施せず再免許を与えた理由としては、イギリスのミラー文化大臣という方が質の高い番組提供を維持するために再免許を行う旨言及したということを承知しています。奥野君。そうなんですね。放送に対する特にオークションにはツイッター社外国も慎重になっているわけであります。この問題最後総理にまた伺いたいんですけれども、オークションについて総理はどうお考えでしょうか。これ下世話の話ですけれどもですね、ここある新聞に出たんですが、まあ、放送局に巨額の負担を課すオークションの適用をちらつかせることで、まあ、報道を牽制する狙いがあるんじゃないかという下世話な話もあるんですが、断じてそんなことはないということと、それから放送についてですね、オークションについては今のところ導入するつもりないということをちょっと言っていただきたいです。安倍内閣総理大臣。それはあくまでも下世話な話だと、思っています。で昨年、新しい経済政策パッケージにおいてですね、電波の経済的価値も踏まえた総合的な評価による割り当て方式の導入を決定しました。電波は国民共有の財産であり、技術革新等も踏まえながら、さらなる有効利用に向けて不断の改革を進めて、まあ、やはり不断の改革を進めていくことが必要でありまして、ではネット番組が、そんなネットの番組の質が高くてですね、地上波が高いのかといえばですね、それはいろんな評価が私はあるのではないかと、こう思うところで、まあ、ございます。まあ、そうした観点からですね、今後とも、ご指摘のオークション制度も含めた電波割り当て制度のさらなる改革について引き続き検討を継続していく考えであります。奥野君。まあ、いずれにしても、まあ、報道機関、こういった規制については慎重にお願いしたいと思います。それから最後、緊急事態法制について伺いたいと思うんですが、まあ、自民党の憲法改正に関する論点取りまとめの中で緊急事態についてというところがありまして、政府への権限集中や私権制限を含めた緊急事態条項を憲法に規定すべきと、こういう意見が記載されています。災害所管の国土交通大臣に伺いたいんですが、まあ、こうした災害時に私権の制限を果たして必要と考えるのか。これは東日本大震災被災37市町村を対象とした、まあ、アンケートがありまして、まあ、回答した、24市町村のうち憲法が障害となったと、災害対応で憲法が障害となったとしたのは、まあ、一自治体のみということでありまして、まあ、この一自治体もですね、財産権のところは改正が必要だとあるのですが、まあ、財産権についてはそもそも公共の福祉の制限がかかっています。ということで、ほぼ東日本大震災被災自治体においては必要がないと、まあ、こういう回答だったわけです。また、まあ、現行法制でもご承知のように、災害対策基本の中で、まあ、緊急政令が定められることになっています。でこういったことを見るとですね、非常事態については必要ないんじゃないかと、立法事実がないんじゃないかというふうに思いますが、国土交通大臣としていかがでしょうか。石国土交通大臣。大規模な災害が発生したような緊急時におきまして、国民の安全を守るため、国家や国民がどのような役割を果たし、国難を乗り越えていくべきかについては大変、重要で、大切な課題と認識をしておりますが、私は安倍内閣の閣僚として、この場に立っておりまして、憲法改正については各党が憲法について議論する場である憲法審査会についてよくご議論いただくことを期待をしているところであります。奥野君。総理としてはいかがですか。まあ、国全体を見ている総理としてね、今の緊急事態について、今緊急事態法制について憲法上規定がないと困るのかということについてはいかがですか。安倍内閣総理大臣。
現行法制下でのですね、緊急事態対応等も踏まえてとお答えをさせていただきますが、国家の緊急事態に際しては、国民の生命財産を守るため、政府全体として総合力を発揮して対処することが重要であるためであります。このため政府としては様々な緊急事態に対処するための制度及び体制の整備を行っており、その時々の情勢に応じ、その充実に努めているところであります。例えば、大規模災害が発生した際には、災害対策基本法などに基づき、避難指示等の災害応急対策や災害復旧などに取り組むこととなりますが、阪神・淡路大震災の教訓を踏まえ、緊急災害対策本部設置の要件を緩和しました。また、東日本大震災の教訓を踏まえて、内閣総理大臣の指揮監督のもと、政府が一体となって対処するため、対処方針の作成、閣議決定を義務付けなどの法改正を行い、所要の見直しを適時に行っているところでありました。政府としては、今後とも緊急事態において取るべき対応について不断の見直しを行っていくとともに、いかなる事態にあっても国民の生命財産そして幸せな暮らしを守るために万全を期してまいる所存でございます。会見の必要性について、もお答えしますか。はい。大規模な災害が発生したような緊急時において、国民の安全を守るため、国家や国民がどのような役割を果たし、国難を乗り越えていくべきか、そのことを憲法にどのように位置づけるかについてはですね、極めて重く大切な課題だと考えています。特に、緊急事態に際し、衆議院議員が不在となってしまう場合があるのではないかという従来からの指摘については、現実的で、重要な論点であります。本件は、国の在り方や、役割、民主主義の根幹に関わる事柄でありますが、いずれにせよ、憲法改正の内容においては、国会においてまた、国民的な議論を期待しているところでございます。奥野君、今の答弁を伺いますと、少なくとも、私権を制限したりするような、憲法改正草案にあるような、いわゆる緊急事態条項については必要ないとご理解されているということでよろしいんでしょうか。そして、議員任期の延長については必要性を感じているとこういうことでよろしいんでしょうか。安倍内閣総理大臣。前段の部分についてはですね、それが今私の立場でですね、それをちょっと申し上げることは差し控えさせていただきたいと思っているところでございまして、いわば国としてですね、段階的にさまざまな改革を行っていったということを申し上げたところでございまして、これ以上さらに必要かどうかということについてはですね、これはまさに国会においてご議論をいただきたいとこう思うところでございますが、他方あえてこの事実として今国会議員が不在となるということがあり得るということについてはご紹介をさせていただいたところでございます。奥野君、時間もだいぶ経ちましたけど、最後その国会議員不在となると言いつつも参議院は残ってるわけですよね。参議院がいなくなるということはないわけです。衆参同一選挙であっても半数の参議院は残っているということで、緊急集会制度というのがあります。でこれを活用すればですね、実は議員任期の延長をしなくてもいいんじゃないかということになるんですが、ただ憲法上ちょっと議員が残るのは、最後法制局に来ていただいてますが、お答えいただきたいんですが、開催後40日内に選挙しなきゃいけないということは憲法に書かれているわけですね。ですから、これができないときにどうなるのかと、憲法の改正が必要なのかどうかということ、それからもう一つは緊急集会は解散時のものということで規定されていますが、任期満了時の選挙で、選挙ができなくて失職したときに緊急集会ができるのかと、ここに議員が残るわけですが、これは憲法上解釈として対応、緊急集会が開けるのか、任期満了時でも緊急集会開けるのか、あるいは今言った衆議院議員40日以内の選挙と、これ繰延投票というのは確か総務省所管の公職選挙にあるんですが、これは活用できるのかということを最後伺いたいと思います。内閣法制局長官、横畑雄介君。2点お尋ねをいただきました。一つ目は総選挙の施行についてでございますけれども、憲法第54条第1項においては、衆議院が解散された場合、解散の日から40日以内に総選挙を行うと規定しているところであります。
災害等が発生した場合であっても同校及び公職選挙法の規定に従って開催の日から40日以内の日を施行期日として衆議院議員の総選挙の施行が公示されることになると考えられます。その上で、公職選挙法第57条第1項においては転載その他避けることのできない事故により投票所において投票を行うことができないときまたはさらに投票を行う必要があるときは選挙管理委員会の判断によりさらに期日を定めて投票を行わせるという、まあ、ご指摘もありましたけれども繰り止め投票の制度がございます。一定の期間を要しその繰り止め投票が開催の日から40日を超えて行われたとしても当該総選挙自体は最初に公示された施行期日に行われたものというふうに解することができると解しております。2点目の参議院の緊急集会についてでございますけれども憲法第54条第2項は衆議院が解散されたときはと冒頭に規定しております関係で任期満了により衆議院議員のがいなくなったという場合にこの緊急集会が開けるのかという論点が確かにございます。この点につきましては昭和51年に必ずしも大災害という前提ではございませんけれども内閣法制局において検討したことがございます。その時は丸1、参議院の緊急集会の制度は極めて特殊な場合の変則的異例の措置であって解散という予期しない事態の場合に限って特に明文の規定をもって認めたものでありそれ自体としても抑制的に運用されるべきものであるため消極的に返すべきであるという見解。丸2、解散による選挙と任期満了による選挙の間に根本的な差異があるとは考えられず解散の場合の条件よりも厳格に考えるべきであるが真に国政上の緊急の必要があるときは憲法第54条第2項の累推適用が許されるという見解の両論がありましたが結論を得るに至っておりません。いずれにせよこの問題につきましては憲法上の国会の権能に関する重要な事柄でございますので国会でご議論をいただくのが適当であると考えます。まあ、時間が来ましたので終わりにしますけれどもこれについても任期の延長についてもですね、まあ、解釈によって、切り抜けることができる立法事実はないとこういう立場も取り得るということを最後指摘して終わりたいと思います。以上です。